C 国の国産戦闘機開発の限界が、ついに、発覚したようだぜ。その限界点ってどれくらいなのよ？まあ、エンジンが致命的だから、長く飛行したり、高速巡航をするのは難しいようなんだ。なるほど。ということで今回は、中国戦闘機がついに行き詰まる、中国の軍事産業技術の限界と根本的な欠点とは？お送りするぜ。お願いね。それでは皆さん最後までゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、C 国の保有する戦闘機の弱点が浮き彫りになってきたんだ。ふむふむ。そんな C 国だが、台湾海峡の中間線を越えて防空識別圏へ侵入し、台湾への威嚇を続けているんだな。最低ですね。その中で、C 国空軍の戦闘機は欧米と比較して極めてエンジンが脆弱であることが発覚しているんだぜ。極めて、脆弱。今回は、C 国の軍事産業分野の中でも、国産戦闘機エンジンの致命的な欠陥と C 国産業技術の限界について見ていくぞ。お願いね。さて、C 国空軍の空母艦載機を運用する、C 国海軍戦闘機に共通する悩みはジェットエンジンにあるんだ。ふむふむ。まあ、設計図などを欧米やロシアからも手に入れて真似をしているようだが、形は真似ることができても素材や核心部分の機構などは真似できないようで、かなり苦戦しているようなんだぜ。まさにハリボテね。ああ。しかも、台湾や香港のニュース番組では、雨の時は C 国空軍機が飛んでこないとも言われていて、どうやら雨の中を飛行すると短命のエンジンがさらに脆くなるのではないかと推測されているんだ。雨の日は、お休み。これが事実であれば、全天候での任務遂行が当然の現代戦闘機においてはそもそも使い物にならないだろうな。そのようね。また、C 国空軍は、ニュースなどで皆様もご存知かと思うんだが、2021年10月に5日間連続して1日150機もの軍用航空機を台湾の防空識別圏 ADIZ に送り込み、台湾を激しく威嚇したことがあるんだ。あったわねー。この時は、台湾軍も対空ミサイルの射撃レーダーに火を入れるなど、厳しい対応を取ったようなんだぜ。一歩間違えば偶発的な戦闘が今にも発生しかねない、極めて緊迫した状況だわ。しかしこの威嚇も長くは続かず、5日間で急激に C 国機の数が減っているんだ。雨でも降ってたのかしら？いや、理由はおそらくエンジンと見られているんだな。エンジン？ああ。C 国空軍が主に使っているエンジンは、第4世代エンジンと言われるロシア製の AL-31F エンジンなんだ。ロシアから輸入したスホーイ35は、新しく高性能な AL-41 というエンジンを搭載しているんだが、C 国が無断で模倣品を作るので、ロシアはエンジンのみで輸出するのは AL-31F にとどめているんだぜ。信用なさすぎでしょ。まあ、C 国は AL-41 エンジンを購入しようとしていたんだが、ロシアはスホーイ35の機体に搭載した状態でしか販売しないとしており、エンジンのみの販売は拒否してきたからな。ふむふむ。そのため、スホーイ35以外の第3世代機以降の戦闘機はすべて AL-31F エンジンを搭載しているんだぜ。そういう理由だったのね。しかも、このエンジンはロシア第4世代戦闘機スホーイ27用のエンジンだから、設計は1970年代後半のものなんだ。古っ。だろ？スホーイ27戦闘機が現役なので、このエンジンを使い続けるのは理解できるんだが、C 国はスホーイ27以降に開発された戦闘機にまでこのエンジンを使用しているんだぜ。他にエンジンがないからね。おまけに、スホーイ30の模倣品である C 国軍の戦闘機 J15、J16、J20 なども同エンジンなんだな。ただの雑魚か。そんな C 国は、国産の WS10 エンジンと WS15 エンジンを開発しているんだが、WS10 のオーバーホールまでの使用時間はわずか50時間以下なんだぜ。なんですと？改良型の WS10B でも300時間程度で、しかもエンジンそのものの寿命は1500時間程度とされているんだ。これは、日米や EU などの西側の飛行時間で考えれば、3年から4年でエンジンの寿命が尽き、新しいエンジンに交換する必要があるレベルなんだぜ。これは雨の日以外も、飛んではいけないわね今しめ。しかも、寿命が尽きるまで10ヶ月に1回はエンジンを取り外して整備をしないといけないわけで、これが数百機となると大変なんだ。平時でこのような感じなら、有事となると数倍の負荷がかかるんじゃ。その通りで、これだけ性能に差があると、ロシア製の航空機やエンジンなどは整備などの手間が相当かかるだろうな。値段は安くてそこそこの性能なのにね。だが、運用コストが高いのであれば、結果的に飛行時間が減って、パイロットの練度向上や維持にも支障をきたすから、高くつくんだぜ。その上、エンジンだけでなく機体寿命も短いんだろうし。ああ、米国戦闘機の5分の1程度と推定されているからな。これはポンコツですわ。
さらに根本的な原因は冶金技術にあるのだと言われていて、金属部品の強度や耐久性が低すぎるんだ。ふむふむ。そのため雨の日にはあまり飛んでこないと言われているし、実際に飛んでいないんだろうな。その冶金って何なのよ？冶金とは、鉱石その他の原料から有用な金属を採取生成加工して、種々の目的に応じた実用可能な金属材料合金を製造することだぜ。なるほど。この冶金技術は機体やエンジンもそうだが、軍事技術としては極めて重要な技術なんだ。潜水艦の潜水深度も戦車などの走行も、この冶金技術次第で大きく性能の差につながるんだぜ。冶金、重要ね。このように、C 国空軍は機体寿命とエンジン寿命、そして整備性の問題を抱えており、戦闘機を数十日も飛ばし続けることが非常に困難になっているんだ。やーい、日本へ飛んできてみなさいよ。ただし、C 国は海空軍の航空戦力がこのような状態であることもあり、弾道ミサイルや巡航ミサイルの強化を急速に進めているんだぜ。へ。また、核弾頭の生産も急ピッチであり、米国国防総省の報告では、2020年時点で300発程度であった中友軍の核弾頭が、2027年には700発、2030年には1000発を超えると予想しているんだ。C 国さん、さっきはごめんね、やっぱり日本へ飛んでこなくていいわ。すごい手のひら返しだが、このように C 国の航空戦力は、貧弱だから大丈夫だろうと安心してはいられない状況なんだぜ。つまり、現在の C 国軍は航空戦力の欠陥を補って、ミサイルで戦う方法を模索しているのね。さて、そんな C 国も使用するロシアの戦闘機は、ミグ21までは単発機だったが、それ以降は単発の小型機は開発していないんだ。ふむふむ。すべて双発で大型戦闘機となっていて、おそらくエンジンの信頼性が低く、単発ではエンジン1機が故障すると即墜落となるので、双発にしてそのリスクを回避していると思われるんだな。ロシアも粗悪な戦闘機なのね。そして、C 国軍も墜落事故が非常に多いとされているんだぜ。その中でも J10 戦闘機は墜落事故が頻発しているんだ。どうしてなのかしら？その理由は、信頼性の低いエンジンで単発機だからとも言われているんだな。ロシアですら単発機なんて開発しなかったのに、ロシアからエンジンを買っている国が無謀なことをしているんだから、当たり前よね。ああ、C 国の戦闘機で使用している機材のほとんどは、明らかに海外の技術を借りてコピーしたものばかりだし、C 国空軍 J10 戦闘機はイスラエル空軍の練習機ラビを参考にしたものなんだぜ。ということは、そのルーツが米空軍の F16 戦闘機であることは明らかだな。パクリのパクリなのね。そして J7 は旧ソ連時代のミグ21をアップデートしたものなんだぜ。さらに J11 はロシアのスホーイ27のコピー機なわけだ。パクリしかしてないじゃないのドン引き。また、C 国軍の最新鋭ステルス機 J31 は F35 統合打撃戦闘機のテクノロジーを流用していて、J20 と F22 のステルス戦闘機には類似性が各所にあるんだぜ。ここまで来ると、どっちが本物かわからないわね。いや、明らかにわかるだろ。さて、C 国はそんな無断借用とコピーによって、研究開発コストと時間を大幅にカットしてきたんだ。頭いいな、白目。この無断借用コンボによって、本来の負担のわずか数分の1程度で C 国人民解放軍空軍 PLAAF の近代化を果たしているんだぜ。無断借用のフルコンボだどん？だが、C 国のこのやり方には弱点があるんだな。弱点なんてなさそうだけど。これがあるんだ。それはテストデータがないことと、産業界エコロジーという視点がないことなんだぜ。つまり、このまま行っても誰にも信用されないし、発展しないと？その通りで、これが、C 国がハイクオリティな C 国産エンジンを作ることができない理由の一つであると思われるんだな。技術のノウハウが積み重ねられていないものね。ああ。また、技術関連の機密事項保護及びシステムを作り上げるための人材が足りないことも要因であると考えられているんだぜ。人材があれだけいる国なのに？使えない人材がいくらいても、意味がないからな。ストレートに言うわねマリサ。そのため、海外の技術を真似している割には時間とコストが多くかかっていて、悪い循環に陥っているんだ。なるほど。そして、泥棒国家は製造基盤をゼロから構築しなければならないわけで、何のノウハウもない C 国にはこれ以上の発展は望めないんだぜ。でも、事実発展を続けているでしょ？そこなんだよな。いくらノウハウがなくても、軍事拡大は肩紙はできてしまうわけだ。うんうん。だが、最悪の場合、大幅に基準を下回る部品が生まれ、システム全体の機能や信頼性が損なわれる可能性もあるんだぜ。そうか、それで戦闘機が空中分解しまくったり、自爆するわけね。まあ、
どうなるかはわからないな。しかし、このようなハードルを踏まえても、航空機エンジン関連を含む軍事航空というジャンルにおいて、C 国はこの先も発展していくかもしれないんだ。結局、どっちなのよ。結局はそんなハリボテ戦闘機でも買う国がある、というのが答えだぜ。そういうことね。そして、3D プリントの技術によってハイスピードで進化していく可能性もあるわけだ。確かにあり得るわね。ただ、3D プリント技術はすでに各国で航空機部品の製造に使われているが、軍仕様のターボファンジェットエンジンはまだ製造できていないんだな。そうなんだ。だから、ジェットエンジン製造の複雑さを考えると、C 国の産業がソフトウェア含め技術面で追いつくにはまだ数年かかりそうなんだぜ。追いつかなくていいけどね。さて、現状、C 国の軍事産業は、戦闘機エンジン関連のテクノロジーを吸収して、自分の戦力を拡大していくことに関して、困難な状況に直面していると言わざるを得ないわけだ。しかし、これをしないと戦闘機の性能は、これ以上引き上げられないことに気づき始めているはずなんだぜ。習近平もバカじゃないからね。ああ。だから、打開策としていろいろと画策するだろうし、目が離せないんだな。油断大敵だわ。そんな C 国だが、知的財産権を尊重する姿勢がないから、今のままの軍事拡大が続けられるかは不明だぜ。いつかは、先行きは厳しくなるでしょうね。やはり自動車産業の栄えていない国は、エンジン、戦闘機も含め技術の蓄積がないことから、形は盗めても技術まで追いつくことは不可能だからな。C 国がどこまでやれるか、実物だわ。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。